どうも、孤独のライダーこと三陸五郎です。オラの友達に和歌がつくくらいのレストアラーがいます。彼が20数年間不動状態だった川崎の W1 をとうとう復活させたとのことで、一緒にツーリングすることにしました。今回は W1 サウンドをご紹介したいと思います。